っちゃ冷たいの。最初は冷たかったけどだんだん慣れてきた。今は10度ぐらいに感じる。水温のこと何も知らないけどこれもう広がる。うわすごい青空の下。うわベーコンみたいになってる。ちょっと赤いかな、大丈夫かな。よかった。めっちゃ綺麗。映画の世界だ。こんにちは、アリキャンのアリサです。私今腰の骨をね骨折してるのね。でずーっと部屋に引きこもってたの。そしたら会社の上司と同期がそれは良くないよ体にって、左方向です。それは余計体に良くないよって言ってくれて、今日キャンプに連れ出してくれたの。ちょっと酔いそう猿に食べ物与えないでくださいだって。これ猿出るの？那須高原って猿出るんですか？見えるかな。看板が2キロ先、左方向です。腰の骨を折っちゃってから真っ白いねコルセットっていうのを腰に巻いてるのね。で昨日お風呂上がりにそのコルセットをこう裸のまんま巻いたのね。そしたらもうめっちゃお相撲さんで面白かった。そんな毎日です最近。確かに腰を骨折したからといってずっと引きこもってるのは余計体に悪いかもなと思ったけど、キャンプに連れてきてもらえるなんて嬉しい。今日はキャンプに連れ出してもらえたから私助手席なんですよ。座ってるだけでキャンプ場に着くってすごくない本当に感謝ですね。どうもありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃ森の中。本当にこれファミリー系なの。この色は腰にくるよこんにちは。こちらに今日のご来場の人数からでいいので、はい、人数とキャンプ場着いた。昨日大雨だったんだけどものすごく綺麗に晴れてめっちゃ嬉しい。さっきね受付してたら落としちゃったのものをしたらなんか大丈夫ですかってすごい親切に拾ってくれて、なんでなんかそんなに親切な感じなんだろうって思ったらね、私コルセット見えてた。今日はよろしくお願いします重いものとかちょっと頼んじゃうかもしれないです無理無理って言われちゃった。そうそう重いの持ち上げられないからありがとうございます。これ1秒でタッチって言ってたけど本当難解な。怖い。これもう広がる。なんかおしゃれな色。こういうことね。やっぱ今日のキャンプ場の中で一番無課金感あるテントなんだけど、これでいいのかな。よいしょ、できた。でも本当に1秒で経ったね。
ょっと休憩。ノンアルビール持ってきた。ちょほっ。いや、腰痛いとほんと力が入らない。ビールの蓋も開けられないのか。よいしょ。今日はポタデを持ってきたから、こういう冷蔵庫まで持ってこれちゃうという。泡が多い。これビール飲んでください。これ初めて買ってみたんだ。缶でいいですか？今日は私はバドワイザーのノンアルコールビールにしたよ。それじゃあみんな今日もお疲れ様。乾杯。美味しい。もうずっと引きこもってさ、家にいて寝てばっかりだったから、こんなに自然がいっぱいのところに来れてめっちゃ嬉しい。しかもこの後は川の中に入ってちょっとひんやりしたいと思ってるんだよね。楽しみ。今ビール持って川のあるところに来たよ。なんか私今日手がすごく震える日で、わかる？この缶持ってる手が震えてるの。なんか中毒みたい。おー、すごい川の音じゃない？なんか夏に川に入ると夏休みって感じする。着いた。向こうは流れがすごく速くて、ちょっと腰も痛いし危ないなって思うから、ここのなんか穏やかなスポットに体を入れて体を冷やしてみる。やばっ。うわー、冷たい。わー、気持ちいい。空も青いし、これこうみんなに見せたいな。これが私から見えてる景色なんだけど、うわー、すごくない？私腰の骨を折りながらこんな景色をみんなと見れてすごく幸せな夏かも。うわあ、冷たいめっちゃ冷たいの。あ、川の流れが結構あるから、ここに温泉みたいにしているのが一番いいかも。これさ、傍から見たらちょっと流されてる人に見えるけど、ここは緩やかで安全なんだけど、後ろがすごい流れが速いって感じ。おー、気持ちいい。最初は冷たかったけどだんだん慣れてきた。体感では最初は2度ぐらいの水温だと思ったけど、今は10度ぐらいに感じる。水温のこと何も知らないけどめっちゃ気持ちいい。いや、今日はね、本当にみんなとこんな夏を感じられて本当幸せだよ。よいしょ。
いですごい、思わず髪の毛まで入る予定なかったのにこんなこんな濡れちゃったよ。おー、すごい。テントが飛んでいきそう。説明しよう。この IEEE3200 ポータブル電源は高出力、大容量 3200W。すごい。AC とか USB 全部合わせて16ポート設計なんだって。ソーラーパネルも買えば使えるし、電池サイクルも4000回使えるんだって。Wi-Fi も対応してて、アプリで遠隔操作もできるの。キャリーハンドルもついてるのめっちゃ便利だよね。タイヤで転がせるから。あとこのポタ電すごいのは 3200W ですっごい大容量なのに1時間30分で充電が完了するの。私これすごいと思う。今日使ってみてドライヤーとかも使えたし、いつも普段使ってるものがさらっとキャンプ場で使えるからめちゃめちゃ便利だなって思った。あ、日暮らし鳴いてるね。扇風機だって電池の減りを気にしないでコンセントで使えるから最強。会社の上司と同期の人は一緒にご飯を食べに行っちゃって、また夜戻ってくるんだって。いや、もう日暮らしの季節だなんてびっくり。よいしょ。あれあれ削れてくだけだな。参ったな。あ、腰ちょっと痛いかも。外のベージュのライターを買ったの。すごい可愛くない？今日はファットウッドで着火しようかな。やばい、どれがファットウッドか分かんなくなっちゃった。これか？あ、これか。全部似てた。これだね。ちょっとファットウッド大きかったかな。かなり贅沢に。ファットウッドにつかないってどういうこと？扇風機つけてるからさ、風で消えてるんじゃない？
文化焚き付けに頼ることにした。早っ。文化焚き付けすごっ。すごい石油みたいな匂いする。夏の夕暮れの焚き火もいいね。なんか腰が痛くなってから世界が変わって、もう全てが尊く感じるんだよ。見てこのスペアリブ、めっちゃ美味しそうじゃない？これを今から食す。もうちょっとこれすっごい重たいから火ばさみでいっちゃう。ダン。あー、美味しそう。結構かかっちゃった。うわ、ベーコンみたいになってる。ほら、フレッシュベーコンだ。もう火もいい感じかな、もしかしたら。あー、落としてしまった。スペアリブ。あとさ、やばい。なんでこんな落ちるの？これもうできてそうだけど、一旦余熱で。どこだ？ここに置いておくことにした。このさ、割り箸が焦げちゃわないかすごい心配なんだけど、でもここにしか置けない。この間にさっき焼いたスペアリブ、でかっ。いただきます。カリカリベーコンみたい。美味しい。すごく脂が多くてジューシー。ちょっと赤いかな、大丈夫かな。肉汁が垂れた。私の太ももにスペアリブが。やばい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 。焦げてる焦げてる焦げてる。ちょっと盛り上がっちゃう。あ、鉄板に置いたらいいんだ。あー、これで解決。この串を燃やさずによくここまで持ってくれた。いただきます。これ海にあると思うとすごいな。旨味がギュッてなってて。野菜も全部焼けたから塩を振っていただきます。チャプチャプしててすごい美味しい。ごちそうさまでした。美味しかった。夏のバーベキュー。今日すごく大容量のポタデを持ってきたんだけど、いつも家で使ってるものがキャンプ場でも普通に使えるから、もうほんとストレスフリーで
お気に入りのものを持ってこれてすごく良かった。新しく冷蔵庫を買ったんだけど、それも使えたし、ドライヤーも使えたし、扇風機も使えたし、あとね、携帯の充電器を忘れちゃったんだけど、このポタ電の裏にコードが入ってて、なんていうの、何でも使えるぜみたいなコード集みたいなのがあって、それで今日ね事なきを得たの。だからすごくね、今日このポタ電に助けられちゃったんだよね。お湯が沸いてるのかと思ったら煙だった。あ、まだだね。沸いた。トントン蒸しコーヒーの時間だ。あ、びっくりしちゃった。お願いします。この高原の主よ、川の守り神よ、アリサ姫が来たぞ。川は冷たくて気持ちよかったぞ。ちょっと奥のサイトの人で見られてて恥ずかしいもうちょっと目が合わせられないでもそれが私だから。みんな見えてる？ごめん、カメラ上手にできなくて。よし。わ、すごい上手に分離できた。あ、綺麗。森見える？トントンコーヒーいただきます。あ、すっごい濃い。美味しい。今日はね、シュークリーム持ってきたよ。那須高原シュークリームだって。うわー、生クリームとカスタードが2層になってる。いただきます。骨折して痛くなってからもう全然動けなかったんだけど、こんなに煙を避けられるようになってよかった。みんなは結構人がいっぱい集まって密集してるキャンプ場と静かに過ごすキャンプ場、どっちが好きですか？私は今まで結構静かに過ごすタイプだったから、今日のキャンプ場は満員でびっくりしちゃったんです。もう全部埋まってた。みんなでお泊まり会してる気持ちになった今日来たキャンプ場はファミリー層がすごく多くて、テントもね、もう2ルームテントとかテントと大きいタープとか、そういう方がものすごく多かったの。私みたいなワンタッチテントとかの人は一人もいなくて、本当に場違い感がすごくて、通り過ぎる人
二度見とかしてたんだけど、ポタ電がすごかったから、ドライヤーとか使ってる時にみんな「あ、ポタ電だ」みたいな風に言ってくれる人もいて、だからワンタッチテントだけだったらちょっとやばかったんだけどすごいポタ電を持って行ってたから恥ずかしくなく過ごせたポタ電に救われたよ。本当に危なかったよ。今までいっぱいキャンプに来てたけど、腰が痛くなってから来たキャンプは今までのキャンプとはちょっと別に感じて、キャンプに来ることってこんなにすごいことなんだとも思ったし、自然ってこんなに心を癒してくれるんだって改めて思った。やっぱり健康って一番何にも変えられなくて大切なことだなっていうのを改めて感じたので、みんなも本当に本当に体には気をつけてください。アリサです。動画最後まで見てくれてありがとう。9月からメンバーシップが始まります。8月の31日までプレオープン期間中なんだけど、そのプレオープン期間中にメンバーシップに入ってくれると特典がもらえるようにしました。絶対この期間に入った方がいいのでぜひ入ってください。あ、虫がついた今メンバーシップは2種類あります。ジュニアとアリサキャンプ、なんだっけ、チームアリサキャンプ、アリサキャンプジュニアとチームアリサキャンプの2種類あるので、好きな方に入って応援してくれると嬉しいです。チームアリサキャンプの方は先行で動画が見えたり限定動画が見えたりするので、おすすめはそっちかな。それじゃあこれからもっと YouTube 見てくれてるみんなと距離が近くなったら嬉しいなと思って始めたメンバーシップなので、これから一緒に楽しもうね。今日も動画見てくれてありがとう。ほいじゃまたね。